私は京阪電車宇治線が舞台になっているアニメ響けユーフォニアムの主人公大前久美子です。京阪電車ではアニメ響けユーフォニアムを題材に楽しいイベントを8月31日まで開催しています。それでは響けユーフォニアム号出発進行。電車をご利用いただきましてありがとうございます。この電車ユーフォニアム号は、他客のため大枠でシールをお配りする予定をしておりましたが、係員が入ることができませんので申し訳ございません。宇治駅の改札口の方で、配らせていただきます。あらかじめご了承ください。まあ、なるほど。係員が入ることができません。申し訳ございません。そうですね。宇治駅の方でお配りいたしますので、あらかじめご了承ください。この状態じゃ絶対無理。お、出た。この電車は響けユーフォニアム号といいます。車内には京阪電車とコラボした書き下ろしのイラストがたくさん。また大津線では私たち吹奏楽部のメンバーのイラストでデザインされたフルラッピング電車が来年3月下旬まで運転します。みんなもう乗ったかな。
主人公、大前久美子です。改札口付近には、レーナ、葉月ちゃん、みどりちゃん、私の4人揃った等身大パネルがあります。記念撮影してね。Thank you.